ほやっほ、イヤホン買ってるかい？ふぐみかんのイヤホンレビューの時間だよ。今回紹介するのは、キネラセレストの新作、フォーニックスコール、低価格ながら、独特な構成を持つ、期待値の高いイヤホンだ。随分前にツイッターで情報を流してから、しばらく音沙汰がなかったんだけど、実は、最初に受け取ったものとは違う個体で今回レビューする。このイヤホン、一度サンプルが流れるところまで行って、そこから、ユーザーが好む思考に変更されたんだよ。そのため、しっかりと市場調査が入ったフォーニックスカルは、より力強い音を出せるモデルになった。詳しく見ていこうか。フォーニックスコールは、その構成からしてかなり変なイヤホンだ。FPD と呼ばれる、まだ採用例の少ないドライバーを2発。これは、フラットなパネルドライバーとか、日本語では平面ドライバーとか、いろんな名前で呼ばれているんだけど、簡単に言うと、6ミリくらいの小型サイズだったら、ダイナミックドライバーと同じ仕組みで振動板動かしても、そんな言うほど歪まないやろ、よし、という、割とイヤホンだから平気平気、みたいな精神で作られたドライバー。ただ、小型ダイナミックドライバーの仕事を代替するのにかなり有効で、この FPD が搭載された、C オーディオリンコなんかは、高音域側がくっきりと出力されることで高い評価を得ているイヤホンだよな。今回のフォーニックスカルは、そんな FPD を搭載した2例目のイヤホンとなっているぞ。うん。絶対どうあがいたって面白いやつじゃん。加えて、先発の FPD を搭載したモデル、リンコと異なる点は、まずはダイナミックドライバーが 7mm になってること。リンコはより重低音側の臨場感を引き出すために、10mm のドライバーが採用されていたので、フォーニックスカルが、より中高音域、中低音域あたりを重視したバランス型であることが伺えるな。また、それだけではなく、中高音域と中音域、高音域あたりを補強するために、PA ドライバーも2発搭載されている、マルチドライバー化で全体に神経が届くように、そして、そもそもの構成からして、リスニング的ではあるものの、割かしフラットに仕上がったイヤホンだ。加えて、今回映っている、透明バージョン、こっちは、開発の最終段階でレギュラーに渡された評価機だったんだけど、それより、若干後から届いた製品版の方が、低音域側の臨場感が高い。フォーニックスコールはいくつかのフィルターを内蔵しているので、それらの見直しで、より臨場感のある音色に仕上がったんだろう。初期モデルでは、ちょっとあっさりしてるな。と思いつつ、キネラセレストは、先に登場した SPD 搭載の、ガミホ、パンダモンともに、そんな印象だったので、今回もその傾向に近い音作りかなぁ、とか思ってたんだけど、明らかに後発の製品版の方が、力強い音色になっていたぞ。というわけで、このイヤホンは、4ドライバー、うち1台が、新しい面白い要素、FPD で、2BAH ダイナミックドライバーにさらに可能性を与えてくれる1台になっている。価格はその構成のせいか、100ドルを超えてしまっているが、シェルの精密なプリントを見れば、その価格にも納得するんじゃないかな。内部には、各ドライバー、ノズル、背面弁当をつなぐ音導管が成形されていて、おそらく、全体が 3D プリンタレ人生だ。精密で、余計な振動のない、優秀なデザイン。実際、密閉感も強く、外部の音はかなり聞こえにくくなっている。印象的なフェイスプレートだけでなく、それ以外の部分も、キネラのより高価格な 3D プリントレジンシェルに近い質感だな。個人的には、ようやく万人に受け入れられるセレスト製品ができてちょっとホッとしてる。シェルの装着感は良好。この手のレジン製マルチドライバーイヤホンらしい、大柄なボディが印象的だけど、もちろんそれだけじゃなくて、装着感も癖がなく、深く装着することができる。付属品は、しっかりとしたポーチ、そしてイヤーピース類。さらに、キネラで必ずついてくる、チャームが今回も付属するぞ。ブランドの統一性は相変わらず残ってる印象だな。というわけで、面白げなドライバー構成、安心して装着できる形状、丁寧な音導管を持つ内部などなど、価格に見合った仕様が揃っている。高く見えるって、円安が全部悪いんだよ。2ピン端子は段差のないフラットな2ピンタイプ。ケーブルは本体の色によって被膜色が異なるので、付属ケーブルを使いたい人は注意が必要だ。インピーダンスは32オームと、抵抗が大きめなので、しっかりと音量が取れるプレイヤーなどでの使用が推奨されるぞ。というわけで、ガミホ、パンダモンと動物モチーフなイヤホンが多かったセレストなんだけど、今回のフォーニックスカルも、伝承上の生物をモチーフにした名付け、果たして、不死鳥の名に負けないイヤホンに仕上がっているんだろうか？フォーニックスカルのコンセプトは、明るい、深く弾力のある低音、中音域はしっかりと自然で、高音域は明瞭でクリーン。PA ドライバーは同じものではなく、10000と10021と、一見紛らわしい型番のものが2台搭載されている、4種類、6mmFPD のみ2台重複するという仕様だ。
このため、ドライバの数などからも、割と、刺さるようなシャープな音よりも、全体がより集まって、いろんなところに神経を割いた音、という印象になりやすい。ただ、クリアさは宣言されているので、あんまりボームは期待できないな。実際に聞いた見た感想は、うまく V8 ダイナミックドライバが接続された、トライブリッドという印象。さらに、言い換えるならば、C オーディオリンクより丁寧にバランスよく整えたようなイヤホン、という印象だ。同じ FPD を採用したリンコは、かなりアーメリハリとインパクトの効いたサウンド、という印象が強いんだけど、今回紹介した、フォーニクスカルでは、高音、低音によりすぎず、中高音、中音、中低音あたりも、ちゃんと厚みを持った仕様になっている。サンプル品のフォーニックスコールでは、もうちょっと低音が頼りなくて、全体になんだか澄ました音だなぁ、という印象だったんだけど、製品版では、その盛り上がりにかける低音も修正されていて、ある程度力強くなるようになっていたぞ。また、高音域についても、刺さるようなことはなく、リンコと同様、超高音、超低音が出ている感じはあるんだけど、ぐいぐい倒を押しのけてまで迫力を出す感じではなく、よりバランスを取った状態に仕上げているのが、このフォーニックスコールという印象だな。また、FPD は、金属音をそこまで目立たせず、それでいて中高音域以上の存在感を感触に引き上げる、という、面白いアイテムなんだけど、こちらも単体で使うのではなく、デュアル化した上、BA も搭載することで、BA よりにも FPD よりにもしすぎずにバランスを取るように調整されている、新しいドライバーへの期待というより、このイヤホンならではの感触とウォーム感のつなぎ目感のなさが、一番魅力になるイヤホンじゃないだろうか。密閉度は高いのに、音は比較的広い。ダイナミックドライバーが 7mm で、低音を強化されているので、若干低音域が狭い空間で響いている感じはあるんだけど、それ以外に関しては、しっかり広い空間で響いているぞ。音色を分解してみよう。高音域、シンバルなんかの音もはっきりと表現できる。しかし、浮きすぎているわけではなく、中高音域の明瞭さと自然なつながりが、フォーニクスカル。というか、トライブリッド系の特徴だな。2種類のドライバーを使っていると思えない、自然なつながりが印象的だ。中音域、ボーカルあたりから厚みのある表現でなってくる。ここら辺の印象は、密度の高いレジンプリンタシェルが大きな影響を与えていそうだな。中高音域あたりの明瞭だけど金属してない感じなんかは、FPD によるものが大きいんじゃないかな。また、デュアル FPD でマイルドにされているので、ここが妙に浮き立つようなこともない。低音域、割と厚みがあるものの、極端な低音イヤホンであるとは感じない。サブベースは、最近のつよつよ低音域モデルと比べると控えめに感じる。ベース側が結構強めな印象だろうか。7mm ドライバーらしい低音の仕上がりだな。サブベースが強すぎないので、キレの良い高音域側や中高音から中低音あたりの部分までに影響しないのも良い印象だ。空間は、低音に若干壁を感じるものの、それ以外は広めなので、広めのホールなんかで、低音以外は吸収されているような印象。開放感で生み出した抜けというより、しっかり高音まで、音源をしっかり出力している印象があるぞ。このイヤホンと比較できるイヤホンは、実は結構少ない。個人的には、キーイヤーズのキンテットあたりで、価格と音質的比較が成立すると思うな。ただ、クインテットの方が低音域側が出ていて、キレの音質寄りになっているので、このイヤホンの FPD と 7mm、そして BA という組み合わせとは、また異なる印象を受けるイヤホンだと感じたな。やっぱり、独特な構成ゆえに、近いイヤホンを上げることが難しそうだ。というわけで、案外うまくまとまっているけど、FPD の得意なところ、BA の得意なところ、そしてダイナミックドライバーの担当させたいところなど、よく狙いを感じながら聴ける面白いイヤホンだった。見た目もなかなか良好で、特に、個人的には赤青ハウジングについてくる、これまたネオンカラーの赤青で編まれたケーブルなんかも面白い一台だな。FPD の使い方も、印象を残すよりも、BA とダイナミックドライバーの橋渡しをさせるような存在で、全体の完成度を上げてくる感じは、うまく仕上げるキネラ的な印象が強かった。弱点は、特にないかな。強いて言うなら、FPD と BA を2発ずつ。それから、外装の構造によるコストの上昇なんだけど、この手のイヤホンって、変なところにこだわってコストを上げてなんぼでしょう？しかも今回はパンダモンのような、ターゲットを絞るようなかなり攻めたデザインでもないので、そういった点からも、多くの人が聞いてみたくなるイヤホンに仕上がってるんじゃないかな。というわけで、フォーニックスコールは面白い、が、特別ドライバーの持ち味を活かすのではなく、それらをうまく融合させた音だ。とはいえ、やっぱり聞けば通常の1ダイナミックドライバーとは違う気持ち良さがあることに気づくくらいには、しっかりドライバーの特徴も出ているので、FPD の印象を感じたい人でも全然大丈夫だぞ。より、シンプルでメリハリのある C オーディオリンコとは、
かなり異なるイヤホンだ。FPD の可能性を知りたいなら、触れてみるのもありかもしれないぞ。と、言ったところで今回はここまで。円安、さっさと収まれば、正当な値段に感じるだろうになー。